マイクラアニメかぐや姫。ある村におじいさんとおばあさんが住んでいました。二人暮らしですが楽しく過ごしていました。ある夜、おじいさんは竹林が明るくなってることに気づき、様子を見に行きました。そこには光る大きな竹が伸びてました。うわー、でかい竹だー。どれ、切ってみようか。すると竹の中から美しい女の子が現れました。竹から出てきた娘はかぐやと名付けられ、おじいさんたちと暮らし美しい娘に育ちました。かぐやの美しさはたちまち国中に広がり、大勢の若者が一目見ようと集まってきました。その男たちは口々に、俺の嫁になってくれ。でもかぐやは断り続けました。無理、わしならどうだ、お願いします。無理無理。かぐやは誰が来ても断りました。ある日、かぐやは空を見上げて、おじいさん、おばあさん、話があります。私は月から来ました。もうすぐ帰ります。なんじゃと。今までありがとうございました。ダメだダメだ、行かせない。おじいさんは若者たちに娘を守るよう頼みました。俺が守る。いや、俺だ。私は強い。その日、お迎えが来ました。帰ります。突然光が現れてみんな目をつぶりました。かぐやは月への階段を登っていきます。おじいさん、おばあさん、今までありがとうございました。たまにご飯食べに里帰りしますね。めでたしめでたし。